同意書になるんですが、はい、初めての麻酔になるので、はい、この特異体質っていうのを持ってるか持ってないかはわからないんですが、はい、何かっていうと麻酔薬にですねアレルギーを持っている人がごくごくまれにいて、はい、どうもノーリッチテリアリオの飼い主コッコです。今日はですねリオが手術をいたしました。で、この映像はですね手術前の検査の動画になります。リオもとても不安そうです。今日はこのままお預かりして、はい、12時から2時の間の手術時間に手術をして、はい、大体お迎え4時とかそのぐらいになると思いますので、はい、終わったらご連絡差し上げますので、はい、正式にお迎え時間その時にお話し差し上げますので、はい、で手術自体は精巣の方2つ袋の中に降りてますから、はい、この袋の上 の, 皮膚をちょっと切開して、はい、精巣を2つ取り出すっていう手術になりますので、はい、お腹をパカーンって開けたりとかそういったことをする手術ではないので、リスクとしては、そう多くはないので、はい、ご心配されないでください。ただ、1週間後に抜歯になるので、はい、1週間ですね、この間お話した通りに、糸がつきますから、はい、ちょっとエリザベスカラーっていうのをつけて、はい、ちょっと1週間過ごしてもらうことになりますので、はい、ちょっとそこが一番大変かなと思います。ただ、舐めなきゃいいので、はい、うまく着脱していただければと思うので、はい、またお帰りの際にその注意点とかをお話し差し上げますので、ね、あとは、手術に関してのこちら同意書になるんですが、はい、1点だけですね、リスクそんなに大きくないんですけども、初めての麻酔になるので、はい、この特異体質っていうのを持ってるか持ってないかはわからないんですが、はい、何かっていうと、麻酔薬にですね、アレルギーを持っている人がごくごくまれにいて、まあはい、麻酔かけると何だか知らない。はい、ということで、なんと去勢をすることにしました。まあ、冒頭かなり脅かした感じにしてしまったんですけども、はい、というわけでリオの去勢を決意いたしました。というのもですね、まあやはりいろんな病気とかを考えるとリオの、まあ、子供を見たいっていうのもあるんですけども、すぐにできるものでもないですし、やはり病気の方が怖いっていうことを私たちは話し合いまして、去勢をしようというふうな形になりました。次回ですね、まあ去勢をした後のリオご対面ということで、次回ご期待ください。最後までご視聴ありがとうございました。もしこの動画が面白ければグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。それでは